はいはいはい、やめなさい。はい、やめなさい。みなさんこんにちは、アクテビの青です。かわおー、ためたね。今日はこちら紹介します。一番国連エヴァンゲリオン、今回6回やってきましたよ。はい、もう随分ね、旬も過ぎております。かなりやった方も多いと思うんですけど、なんで今回これをやったかと言いますと、母の日だからです。そうなんですよね、母の日でママがラストアンショー欲しいと言ってたので、はい、レッツゴー行ってきました、ね、結果ね、ラストアンショーのビジュアライズスタンドミラーはい、ゲットできたんですよね。はい、これはまた中は後で見てみようと思いますよ。はい、その前にその他引いたもの見てみようと思うんですよね。はい、衣装が3つ、キャラクターカラーリップ全5種リップ、うん、あと F 賞、はい、アイコニックカラーデュオ、こちらが3つ、計6点、もうラストワンショー狙いでやったようなものです。はい、ね、中ね一応見ていきたいと思いますよ。はい、 AT フィールド全開、見ていきましょう。使徒ですね、全部ね、これね、ゆる使徒。私なんかはね、新エヴァンゲリオンよりもね、新世紀エヴァンゲリオンの方なんですけどね。こちらね、ヤシマ作戦のねですね、中身、うん、こんな感じです。見えるかな、すごい光沢のある。そしてこちらね、これもね、奇跡の価値はですよね。これもすごくメタリックな感じ、こちらです。うん。以上3点のカラーデュオになります。はい。続いてこちらも AT フィールド全開。じゃーん。出てきましたね。これがキャラクターリップになりますよ。はい、ね、見ていきましょう。これがまず8番ですね、マリさんの分になります。うん、ネルフのマーク、これはね、ピンク色のやつが入ってますね。うん、可愛いですね。これもかなりメタリックな感じになるのかな、こんな感じですね。そしてこれが2番、うん、アスカになります。これもね、はい、赤いのね、それぞれのねキャラクターのイメージカラーなのかなと思いますね。はい、アスカも中は、うわ、赤い、赤いね、これね。めっちゃ赤い。ね、めっちゃ赤いね。なんか怖くて出せない。そして最後が、1。うん、シンジ君ですね。シンジ君、そうですね。カラー、イメージカラー、青ですかね。こちらもチャームついてます。はい。ね、これは、おー、透明。そうだね、透明な感じ。まあ、出していけばね、青いの出てくるのかなって感じですけどね。はい。以上3点。でもね、被らなかったね、全部ね。うん、良かったと思いますよ。はい、誰かね、使うお友達いたらね、ツイッターでね、カラーもね、やっぱり好みがあるんでね、欲しい方いたらね、全然ツイートしてくださいな。な。そして、これがラストワンショー。はい、早速、これも中を、エティフィールド全開。できました。これはね、ラストワンショースタンドミラー、まあ鏡ですよね、こちらね。はい、私映っちゃうとね、やばいんで、こんな感じですね。はい、まあ大事なのはね、裏可愛いですね。3人いますよ。はい、レイちゃんに、アスカに、マリと。ああ、そっか、そうだね、リップとかもね、レイはいなかったね。残念残念。うん、これはね、ママにね、母の日で送りましたよ。はい、ね、大事に使ってほしいですね。はい、ということで今回は一番コフレエヴァンゲリオンラストワンショーまでの6回を弾いてみましたよ。はい、それではまた次回も一番コフレでお会いしましょう。さようなら。最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録、高評価、グッドボタン押してね。